どうも、エスティマオヤジです。なんかね、後ろにね怪しいお子様がいらっしゃいますけど、はい、まあ自然大志村くんですね。はい、大志村くんは言葉は発しないスタイルでいいのかな、それはみたいです。っていうことで、まあ引き続きですね、こちら川翔さんの、エスティマさんをですね、お借りして撮影の方挑んでる感じなんですけれどもね。まあとりあえず、フロントのまあポジションとフォグでリアのライセンスと、バックランプですね、まあこちらの方終わりまして、でまあまだ時間がですね、余ってますんで、次は何をやるかというと、自然大志丸くん、はいはい、こちらですね、これを、やりましょうという感じになりましたんで、はい、じゃあ早速ね、なんだろう、なんかタイミングがちょっとおかしかったけどまあまあ、はい、じゃあね、こちらでまたやりたいと思います。いつものやつ、まあね、これちょっとね、やってくださいってね、言われてるんではい、やらさせていただいてますけどね。はい、じゃあこんな感じで終わりました。はい、じゃあこちらね、中身の方はなんじゃろなっていうね、感じですね。はいはいはい、出てきましたよ。でまたね、こちらに説明書らしきものがありますね。はいはい、まあこれはまた後でにしといて、でこの中身の方がエレクトロタップですね、こちらね、2個ついてます。で本体以上、はい、っていうことで、次にやるのはこちらの、USB ポート増設になります。まあ私担当の方でもね、やってますけど、こちら川翔さんがね今回、ご用意されたのはね、こんな感じで、2口のやつで、しかもね、蓋が最初からついてるやつを、選んで、調達されたっていうことでね、まあこれ非常にね、画期的というか、もう最初からねこの辺計算されたようなね仕様になってますんで、まあこれはうん、いいんじゃないでしょうかね。はい、っていうことで、早速ね作業の、あ、大志村君ちょっと隠れちゃったね、これね。まあ言葉を発しないっていうのもまたね、なんか結構不気味な感じがしますけどね。まあマスクともうサングラス帽子でね、完全に怪しい子供っていうね、感じが満載でございますけど、はい、ということで、早速ねやっていきたいと思います。いくぞ、えいっ。はい、でですね、まあその USB のポートを増設する場所がですね、こちらですね、ここが余ってらっしゃるということなんで、まあここにさっきのやつをね、増設する形になるんですけど、でまずここをですね、ばらさなきゃいけないわけですね、こちらで、まあ先ほどちょっとサイトの方とかをですね、まあ見て調べてみたりしたんですけれども、まずですね、多分ここですね、こっちのサイドを、まあ、運転席側ですね、これをまず、まあ、ネジをこれ外して、でまあこう浮かす感じですかね。でそうするとこっちが今度外れるようになりますんで、うん、であと下もかな、これ下もこの、ピンが、ちょっと奥見えないかな、これ見えるかな、これ、はい、2箇所ピンがあって、ここも外して、でもこっちセンターと、まあ、またこっちのサイドを外してっていう感じで、でそこら辺を外周を全部外すと、多分ようやくこれが、引っ張って外れるような感じみたいなんで、その手順でねちょっと外していきたいと思います。じゃあ川翔さんと一緒にですね、バラシの方進めていきたいと思います。思いますいいですね、やっぱね、なんか私普段一人なんで、こうやってね、まあ他の人とやっぱりやれるっていうのはやっぱいいですね。
まあね、いつもっていうか、ね、以前だと、まあ、大輔くんがね、たまに、やってくれたりしてますけれども、やっぱね、助かりますよ、一人じゃないのはね。ということで、これは多分ここだけ浮かせればいいってさっき書いてあったんだよな。あ、下じゃなくて上？こっち？あ、いや、下もです。下取れるの？怖い。あ、あ、浮いてきた浮いてきた。はい、こっちも浮きましたね。これで多分こっちはね浮くと思うんで、脇がここはここだけでいいと思うんだよね。よいしょ。はい、こんな感じでね、ピンを。いやでもね、やっぱ嬉しいですね、こうやってね視聴者さんとやれるっていうのはね。まさかでもこういう日が来るとは思っても見なかったですけどね。あれ、なんか飛んでった。どこ行った？あれ、頼んますよ。はい、あれ、西村君、どこ飛んでったか見た？見ません。え？あれ、どこ？あ、あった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 、ありましたありましたありました。危ない、川島さんにね、怒られちゃうからね。ということで、こっちも横外れたんで、これで多分引っ張れば取れると思うんですよね。よいしょ。はい、いけましたね。これで多分そっちはいかがでしょうか。ここ一本外して、はい、だからあとどっか向かう。多分もう引っ張れば取れる状態ですか、これ。あ、あ、ちょっと待って、いったっすね。じゃあ私も引っ張ればいいですね、これ。お、あ、ちょっともう一回、なんか、あ、なんかあるのか。どうですか。あとこの真ん中だけっぽいですけど。あ、じゃあ。怖いっすね。親父さんに任せたいと思います。え、これでもどうなってるんですか、これ。そう、こう引くのかな、やっぱり。え、どうですか、こう。あ、まっすぐですか。うん、ここらの入れ込みに行くと、あ、やっぱり取れました。一人でやっちゃって。そうですね。いや、まあでもこっち頑張りましたから。はいはいはい、取れましたね。で、なんかこれコネクター見ちゃう。そうですね、これちょっと邪魔ですかね。なんだこれ、どうなってんだ。抜けない、なんだこれ。これ白いどこが爪だっていいけどね。だと思うんですけど、どう見てもこれね。はい、コネクタつまずいてたところは川島さんにやっていただいて、こんな感じでね、バラせましたということですね、完全にね。で、そしたらですね、どっからね、この人の電源ね、プラスとマイナスを取るかっていう次は段階になるんですけれども、はい、またこれ川島さんのね、所有のもので、懸念テスターがね、お持ちだったんで、こちらを使わせていただいて、で、まあ私が思うに、まあ分かりやすいのは、まあ市側から取っちゃった方がいいかなと思ったんで、はい、まあ普通にね、この市側のやつで、でまあね、マイナスに、まあマイナスアースね、ボディアースにつないで、でこう当てると、はい、プラスがね、こんな感じで、オレンジ色に光って知らせてくれるタイプなので、こっちのですね、何色のコードだこれ。グレーですかね。うん。グレーのコードが、プラスで、多分もう片方が、マイナスっていう感じになりますんで、ここにですね、はい。この、付属の、エレクトロタップでね、
やりたいと思います。だからまあこれビーって、ちょっと剥いてでエレクトロタップで、2つ繋いででこの人をね、やるっていう、まあそんな感じでやっていきたいと思います、はい、じゃあですねまあちょっと今なんかピッピッピッ言ってますけれども、そこら辺はちょっとご了承いただいて、はい、まあ検電テスターでね、探った感じで、これエレクトロタップね、繋げました。はい、じゃあこれで、ちゃんとね通電してるかどうか、はい、私のねタントにつけてる蓋イルミのね、あついてますね。もうなんか光ってますね、これね。光ってたの？はい。まあまあ、もう光ってるんで大丈夫だと思いますけどね。はい、一応、ここにも差し込んで、見てみましょう。はいはいはい。光ってますね。うん。まあ、こっち光ってるからね。大丈夫だと思いますけど。はい。はい、両方大丈夫ですね。はい。こんな感じで。じゃあ、あとは、これで通電は確認したんでね。さっきの、パネルの方にね、差し込んで、元に戻して、行きたいと思います。さすが頭いいっすね、この商品ね、はい、これすごいわ。はい、じゃあですね、そのさっきの USB の、ポートの他に急遽新たにですね、こちら LED のライトですね、こちらエーモンさんのウェルカムライトを増設っていう形で、決定しました。で、川島さんねご購入取り寄せしましたっていう感じで、まあ場所がですねこちらこのシガーソケットの上ですね、こちらに、この超強力両面テープで、貼っていこうという感じですね。で、まあ、配線が問題になるんですけど、まあそれはドリルかなんかでですね、まあなるべくちっちゃめに、配線が通るぐらいを開けて、で、まあ貼っつけるという感じですね。はい。まあこれをね、せっかくちょっとここ USB のポートを増設するんで、うん。まあついでにちょっとやってしまおうかと。まあここにね、照明があった方がいいなっていう形のご要望なので、やっていきたいと思います。思います。行くぞ。イエーイ。じゃあ今から穴を、開けたいと思いますということでよろしくお願いします。これまずいんじゃないの？あ、これはどういう。まあでもつけちゃえば見えませんからね。で、僕開きましたかね。はい、こんな感じで、川島さんがね貫通させました。はい、じゃあこんな感じでですね、準備しまして両面テープをね貼っつけたんで、川島さんに開けていただいたこの穴にね、はい、まずは配線を通しますと、うん、ぴったりですね。左で、あれ横向きでしたよね。うん。で、なるべくこの穴を隠すようにこんな感じで、位置こんな感じで大丈夫ですか？はい。いいですか？決めちゃって。はい。はい、じゃあこれでバチッと圧着したいと思います。思います。よっ。ちなみにもうあの貼り付け面は、川島さんがねシリコンオフで脱脂済みなので大丈夫だと思います。よっ、大丈夫かね、こんな感じで。はい、よろしいでしょうか。で、プラスさっきのこれも、はい、ここに多分はまるはずですね。はい、あ、カチッて言いましたね。うん、ぴったりじゃないですかね。はい、じゃあこんな感じで、おお、いいんじゃないですか。なんか埋まった感じがして。うん、はい、じゃあこれでまあとりあえずこっちはですねイルミを、接続して
でもこっちはもうコネクタね、つなげるだけなんで、はい、やっていきたいと思います。思います。で、一応ですね、検電テスターの方でやった結果、このまあ今回のこの灰皿の方から、イルミのね、電源取ってます。で、このなんていうの、これ青っていうかグリーンかなが、プラスですね。で、この白と黒のラインが入ったやつが、マイナスになりますんで、こんな感じでね、またエレクトロタップで、取っていくっていうね感じでございます。で、あとはこれを取ればしまいのはずでござんす。よっと、よいしょ、はい、こんな感じですね。じゃあこれで、元に戻したいと思います。はい、っていうことでね、真っ暗な状態で、はい、こちらこんな感じでね、元に戻しまして、無事に着きました。こちらね。はい、っていうことで、かなりねテンション高い感じで、締めくくっておりますけど、うん、まあでもいいですねこれね。うん、すごく明るい感じで、うん、ラグジュアリーじゃないでしょうかね、まさにね。でね、こちらのもともとつける予定だったこの LED じゃない、USB のね、ポートですね、充電ポート、はい、こちらもこんな感じで、うん、なってますんで、まあ、やっぱこの蓋付きっていうのがねポイント高いですよね。しかも2つ、2口っていうことで、はい、これも、まあ無事にというか、まあいろいろありましたけれども、はい、こんな感じでね無事に終わりましたっていうことで、エンディングです。エンディングです。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。っていうことでですね、今日はまあね川翔さんのところへ、お邪魔させていただきまして、一緒にですねエスティマの方、まずは、フロントでポジション級とフォグランプですね、変えまして、で今度リアに移りまして、バックランプとライセンスランプですね、こちらの外周のランプをまず交換で、最後に、こちらのねなんだ、USB ですね、 USB ポート増設と、LED 照明ですね、フットランプっていうかね、うん、まあ、こちらの方を今回、一緒にですねやらさせていただきました。いかがだったでしょうかね、皆さんね見ていただいて、うん、まあいろいろねあると思いますけれども、はい、川翔さんいかがだったでしょうか。いや、やっぱり担当さんはやることやってくれますけど、ひどい目つきました。体が凍え凍えですよ。寒くて。そうですね。なんでしょう、撮影ですね。実際ちょっと、今回かなりカメラに収めてないいろいろなことがありました。まあ最初のね、午前の部で、ね、ポジション級が、まあ、落ちちゃった事件は、あれは私じゃないですからあれは私じゃないですけれども、まあでもやっぱりね川翔さんがおっしゃってたように、まあ落とすともう大変な目に遭うっていうのがもう身をもって分かりました。もうひどかったですね、あれはね。ひどかったです。はい。もう、あれで30分じゃ効かないですよね、多分ね。30分ぐらいですか？うん、30分ぐらい。30分ぐらいですかね。まあね、ハンガーのやつでやったりとかね、針金でね、先端に両面テープつけて、もう、ひしこいてね。で、手前まで来たと思ったらね、コロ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 ってね、また奥まで行っちゃうみたいな感じで、まあ、まさかまさかのね、まずそこからちょっと、始まったわけなんですけれども、でですね、最後ですね、
ちょっと撮影はしてなかったんですけれども、ちょっと私が大失態を実は犯してましてまああのこのね、フットランプっていうかね、この LED 照明ですね、最後増設したこれがですね、実は、まあ今ね撮影した感じだとめちゃくちゃスムーズにことがうまく進んで終わったかのように、まとまっておりますけれども、実は私プラスとマイナスちょっと逆で最初つけてまして、あれみたいなね、あれ光んないっす川翔さんみたいな感じで、これもまた多分30分以上、いや1時間半はやってたよ。いや本当に本当に1時間半ですか、うん、とかね、まあまあちょっとボンミスをやらかしてっていうのは、最初あの懸念テスターでね、調べてて、でグレーでしたっけ、まあね、これがプラスだっていう風にやってたと思うんですけど、で実際そのエレクトロタップをつける方がその懸念当ててた逆の方で、そしたらねその色が交差しててプラスとマイナスが逆になってたっていうね、いうことがあったんで、まあやっぱちょっとね、あの思い込みとかね、やっぱその辺の、確認、まあケアレスミスというかね、うん、まあやっぱちゃんとねよく確認っていうのは大事だなっていうのを今日改めて、思い知りました。うん、あのやっぱ基本ね、うん、その辺大事ですね。まあそれが最後一つで、もう一つはなんとこちらのエスティマさん、バッテリーが上がりました何いやもう全然風じゃないね、本当に風じゃないんですけどね、まさかの、まあちょこちょこね、そのこのなんだ、イルミの、まあ、点灯確認ね、まあ、私がこのプラスマイナス逆でやってて、まあねあれ光んないですって何回もまあねつけたり消したりはしてたのはあったんですけど、まあそれにしてもね、まさかちょっとバッテリーが上がるっていうところまでね行くとはちょっと思ってなかったんですけど、まあ以前にもねなんかそういうことがありましたっていうことだったんでね、まあ原因はちょっとよく分かりませんけれども、まあやっぱりこういうね季節柄、まあ冬っていうのもね多少影響してるのか分かんないですけどね、上がりやすいっていうね、うん、っていうことで、まあとにかく今回はですね、いろいろありましたはいっていう感じなんですけど、まあね、柏さん最後にどうでしたでしょうか、今回私とやられてみて。そうですね、二度とやりたくないかなと思ってますまあまあでも、外装のねそのポジションとか、リアのね、ランプ関係はまあ割とそのポジションがねコロコロ落ちちゃったっていうのを抜かせば、割とすぐ終わったんですけどね、うん、まあ本当最後のねこのランプのフットランプのねプラスマイナス逆事件はちょっと私もねやってしまったなっていうね、まあそんな感じなんで、まあ皆さんもね、ぜひぜひその辺ね、よく確認して、やってみてください。じゃああと最後に大志村くんはなんかあるかな？もう言葉は発さない感じで大丈夫なの？大丈夫なのね。うん。はい。じゃあわかりました。じゃあ今日はですねこんな感じで、茨城県から、お送りしてみました。それでは。今日はここまで。それでは皆さんごきげんよう。 See you again。 バイバイ。チャオ言われちゃった先にチャオ、次はあなたの家に行くかもしれない。来ないでほしい行きますでは。最後までご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルでは車いじり、パソコン関係を中心として私が気になったこと、体験したことを動画として配信しております。もしお気に召しましたらチャンネル登録の方をしていただき、動画を見終わった際にはですね、ぜひグッドボタンの方よろしくお願いします。担当エジでした。